も、さっさんです。消さんといてくださいね。今回からちょっと全然関係ないけど、1日1回動画上げたいなと思って、そうしたらどうやったらいいかなっていうので、1日1回動画で実況動画、ほんまに今まで上げた動画の一部1匹ずつ大きさ問わずで上げていこうかなと思ってで、新しい企画作りました。これ第一弾ですね。そこからもうこの初めの挨拶はもうないです。これだけ。あとはほんまにキャストしてヒットしてキャッチするまでのただの一連の動画です。だからほんまに数分程度、早ければ一瞬ですねっていうのをこれからやっていきますので、ちょっとでも見てもらえる人おったらいいかなっていうので考えました。とりあえず第一弾今からあるんでよろしくお願いします。しかもめっちゃでっか。やっぱテンション上がる。よかったね。だってやばいやばい。お、危ない危ない危ない。ごめんびっくりした。ちょっと待った。ごめん。針がな、今でにこうする。ちょっと待って、上がりんといて。